では、前橋記念一次予選9レース、鈴木選手のまくりに負けて、2着の地元の小林大輔選手です。よろしくお願いします。お願いします。今回、佐々木選手に任せてということでしたけれども、作戦自体はどんな感じで考えられているんですか？もう作戦は佐々木に任せて、もう自分は離れないだけをもう気をつけて走ってました。結構出入りが激しくて、小林選手の、ね、ところちょっともう打ち来られてっていう部分もありましたけれども、そのあたりどうでしたか？そうですね、本当に、どうにか食らいついていくだけ、本当それだけ考えてましたね。結構、最後ゴール前も佐々木選手も刺す勢いでしたけれども、そのあたり、感触的にいかがでしたか？ちょっと差し込めたんですけど、結果的にはまだまだ全然、あと何メートルあっても何十メートルあってもっていう感じですね。今回地元記念、ですけれども、はい、そのあたりここに向けてっていうのはどういうふうにされてきましたか？今本当にここに向けて調整するっていう点数でもないので、普段通りなんですけど、でも地元やっぱり好きですし、走りやすいので、やっぱり決勝乗りたい気持ちはあります。それでは最後に、二次予選に向けてですね、一言お願いします。そうですね、関東もジーク選手も今回強いので、また二次予選も勝ち上がれるように頑張りたいと思います。